シネマサロン映画業界ヒットの裏側。皆さんこんにちは。こんにちは、シネマサロンです。本日は、今週末公開作品9月17日18日公開作品について、語りながら、はい、今回の、シネマサロン収録作品について、決めていきたいというふうに思います。今回は竹内さんの丸が7本丸が7本、うん、二重丸は0本二重丸0、はい。まあ、あと三角までいかないんだけど、やっぱ気になる作品はまだあるけど、はい、やっぱり映画の公開本数多いですよね。当たり前だけど、まあシルバーウィークっていうのもあるんですかね。あ、シルバーウィーク懐かしい響きですね、はい。うん、でもやっぱりシルバーウィークは外出を控えてくださいとか県をまたぐ移動は控えてくださいみたいなお話はあるみたいですが、うん、シルバーウィークです。まあ映画はね、あの安全に見られるし、そうですね、うん、クラスターが発生したっていう、まあ、友達と行くケース、はい、まあ、恋人と行くケース、はい、だけがちょっとやっぱり心配なだけでね、まあ、家族だったら常に一緒の空気吸ってるでしょうし、う、ね、はい、まあ、一人で見る分にはね、はい、行き帰りの満員電車はともかく、はい、まあ、劇場周りで危ないことはほぼほぼないもんね。そうですね、隣になんかおしゃべりな二人がいてマナーもわきまえずなんか隣に座ってなんか話すとかいうケースがあったら、もう席動いちゃえばいいと思いますけど、ね、はい、飲んでる時はそうもいかない、はい、まあ、そういうケースはちょっと怖いかもしれない、はい、まあ、それ以外映画館でね、はい、怖いことはないし、さすがに上映中におしゃべりしてる人は最近ほとんど見ない、ね、そうですね、やっぱ結構マナー CM とかも多いし、うん、はい、あのさすがにいなくなりましたよね、はい、まあ、僕はもともと人がいないところでいつも見てるから、はいはい、あれですけど、はい、じゃあ、ということで、はい、じゃあ一重丸、まず1本目、はい、別にこれどれが一番見たいとかいうことなく、はいはい、君は永遠にそいつより若い、そいつらより若いか、お、君は永遠にそいつらより若い、はい、まあこれは、はい、吉野龍平監督、はい、キャストでね、はい、佐久間由衣をちょっと見てみたいなというふうに思います、はい、これなんか公開関数が極端に少なかった。いや、そんなところもないんじゃないですか。東京って立川だけじゃん。いや、テアトル新宿。あ、そうです。あ、ごめんなさい、うん、ちょっとじゃあこれ勘違いですね、うん、はい、テアトル新宿がメインだと思います。はい、2本目は、はい、マスカレードナイトね、はい、木村拓哉さん、まあ、これはね、単に僕の娯楽映画を見たい好みで、はい、まあ、東野圭吾、はい、前作ではないけど結構読んでますし、はい、マスカレードシリーズ、このマスカレードナイトはね、はい、最近見たばっかなんですよ。あ、なるほど。それでね、これ結構映画化するの大変か、もしくは変えるんだろうなって思ったんですね。だから実際どういう風に映画にしてるのか見てみたいな、はい、なるほど。あと、まあ豪華キャストなんでね、はい、この使い散らかされる豪華キャストがどういう風に使われるのかも見てみたいなっていう風には思います、はい、それから3本目はレミニセンスですね、はい、これは何でしたっけ、この間古い映画をやりましたよね、はいはい、なんだっけあれ、テネット、テネット、はい、テネットクリストファー・ノーラン監督の弟さん、うん、そうですね、ジョナサン・ノーランがプロデューサーで、はいはい、脚本も書いてんのかな、はい、確かね、そのテネットも原案はジョナサンだったと思うんですけど、はい、まあ、記憶がもし間違ってたら申し訳ないです、はい、なので、まあ、レミニセンス自体はこれだけど多分あれなんでしょうね、今までだからそのなんだっけ、ディカプリオが出た何でしたっけあれ、インテンションじゃなくてひどいね、もうじじいになると、はいはい、まあ割とだから渡辺さんも出てるやつですね、うん、はい、割とだからそういうインセプションとか、はい、今までだからこう何ジョナサンが、はい、お兄さんか、はい、と一緒にやってきたまあその物語がね、はい、結構モチーフが近いんですよね、はい、だからどういう風にやってんのかちょっと見てみたいなと。ただこの作品予告編で結構、うん、
見せすぎかなとちょっと思うんですけど、うん、でもそれは映画を見てみないと分からない、まあ、分からないんですけどね、うん、あのもうちょっとこう思わせなっぷりな予告編にしてほしいなとあの予告編を見たくない私としてはそう思うんですね、まあでもやっぱり宣伝マンとしてはさ、うん、どうしても映画館にね一人でも多く来てほしいと思うから、うん、ダメ押しな予告編が多いですよね。だけどそのノーラン兄弟みたいなのを押してね、うん、抑え気味にしてもったいぶった方が見たくなるんじゃないかなと個人的には思うんですけど ね、うん、まあ、ね、まあでもそれは映画を見てから語るべきではないでしょうか、はい、いや、あの見る前の印象ですね。あ、印象ね、はい、そういう先入観はちょっとありますっていう告白です、はいはい。4本目は優子の天秤ですね、はい、これはもうすでになんか海外の映画祭で賞とかももらっていて、はいはい、一昨年だったかな、はい、あの木島順宝の主演女優賞を獲得された滝内久美さんが、はい、もうすでになんかどっかの映画祭で、女優賞を取られてると思うんですけど、はい、割とインディペンデントな、はい、ビターズエンドの中でもかなりインディペンデントな映画だと思うんですけどね。どこれはまあ、 あのインディペンデント映画ファンとしては見ざるを得ないでしょうね、はい、多分ね、はい、それから 1,2,3,4,5 本目になるのかな、はい、愛だよどこへですね、はい、これはだから結構見るのがちょっと辛い、これちょっと重そうですよね、うん、なかなかにハードというかシリアスな、まあ、でも今日的な、まあ、そうね、はい、まあ、ボスニア・ヘルツゴビナの内戦のね、はい、まあなんていうかな、歴史的な事件を描くみたいなことらしいですけど、はい、まあ確かこれアカデミー賞の国際映画賞にノミネートされたそうなんですね、うん、ちょっと記憶が間違ってるかどうかわかんない、あの全部はほら情報取らないようにしてるからどこまで正しいかわかりませんけど、見る前の僕のあの中の見たい、そのなぜ見たいかっていうことにそういうのがちょっと触れてきてる。だからこれボスニアの話ですけど、今はねもうアフガニスタンで同じようなことが多分起きてるだろうなっていう、まあ、どこの内戦でも ね、そういうの起きますよね。まあ、あの僕がまだアスミックエスにいた頃はマイクル・ウィンターボトムの、はい、ウェルカム・トゥ・サラエボという作品もね、はいはいはい、僕は直接やってないですけど、はい、まあ、非常にあれも力作ですごい映画だったと思うんですけどね、はいはい、まあ、そういうことで愛だよどこへはちょっと見てみたいかな、はい、それから 1,2,3,4,5,6本目かな、はい、6本目はスイングステートですね、はい、これはだからさっき の、 あの大統領選挙ね、はい、で、負けた側 の、 その参謀だった男がそのアメリカの中田舎町でなんか市長選挙かな、これもだからあんまり情報入れないようにしてちょっとずつ入ってくるのがあれなんですけど、それをなんだっけあの男はスイングステート、あ、トランプ、うんうん、スティーブ・カレルがだから演じる、あ、はいはい、これはなんかちょっとこれドキュメンタリーじゃなくてドラマなんですね。ドラマですね、ドラマです、かなり芸達者な人たちが出てる。これでもあれですよね、いわゆる4年ちょっと前の、うん、あのトランプとあの女性の、うんうん、ヒラリー・クリントンとの大統領選挙、うん、うん、違う違う、その前、そこで負けて、うん、その後、そう、その後の話、あ、そうなんですね。だからヒラリー側の参謀だった男が、はいはいはい、そこで負けて、なんか田舎のその市長選挙かなんかの参謀をすることになる、はい、あ、そういう話なんですね、うんうん、あの私はちょっとその前回の、うん、前々回の大統領選挙の内幕みたいな話なのかな、ではない、ないないね、あ、もちろん前半は入ってるのかもしれないけどね、なるほど、うん、なんでちょっとそういうだからさ小さな選挙で、はいはい、多分アメリカの今を描くような映画だと思うんですよね、はい、だからちょっとそれを娯楽映画にしながら、はい、その今のアメリカの問題とかをいろいろ描いていく、しかも結構芸達者が、はい、確かその市長の候補になるのが、はい、もう名前が全然出てこないけどね、うん、あのアメリカの盟友ですよね、なるほど、でそれを支える参謀がだからスティーブ・カレルで彼が主役になるんです、うん、まあこれもちょっと面白そうだな、はい、から実は1本見てるのがあるんですけど、はい、今回初公開になりますけどトム・ボーイというね、あ、これ見てるんですか、これ映画祭で、あ、カンヌがベルリンかちょっと覚えてないけど、はい、僕はこのセリーヌ・シアマっていう監督は1作目はね、はい、デビュー作は確かヒューマントラストの、その前だった有楽町アミューズ渋谷、はいはいはい、渋谷、はいはい、シネアミューズか、ね、はいはい、だったかなという記憶してるんですけど、はいはい、で見た作品がデビュー作で、
なかなかそのジェンダーを描く女性監督ということで、はい、注目してて、はい、でカンヌかな行った時に、はい、このトム・ボーイは見ているんですよね、はい、あのファインフィルムズの加藤社長からぜひ取り上げてくれる、うん、あそうなの、ただ悪口は言わないでって普通に見てるけど僕は結構よかったですか、うん、あの好きな作品、チャーミングだね、可愛い作品ですよね、はい、加藤社長、悪口言ってもいいんなら取り上げますよ、うん、まあ僕はそんなに言わないと思いますけど、あ、そうなんですか、うん、だってもう見てるからね、あ、だからもし、まあ、ただなんか良質な作品っぽい感じをしますよね、良質っていう、いわゆるウェルメイドな映画じゃないんですね、あ、そうか、うん、分かりました、非常にだからビビッドな、なるほど、うん、空気感をはらむ作品で、そのやっぱりまあ、幼い頃のそのジェンダーの感覚、はいはい、あ、もうここで喋っちゃますよね、まずいです、まずいです、まずいです、それ以上で、ただ予告編を見るとなんとなくこういう世界なのかなっていう、うん、で、今やそら、ね、この間さ、はい、アカデミー賞にも絡んだ、なんだっけあの映画、うん、もう作品名が、あ、書いてこようと思ってたんだけど準備してこないとまた怒られちゃうね、ごめんなさい、申し訳ないです、ナンダーラウンドじゃなくて、違う、この監督のさ、セリヌ・シャームの最新作、あ、それが絡んでるんですね、違う、それでも今や世界の代表する女性監督の一人になったでしょ、あ、そうなんだ、だからその多分そっちを見てる方は相当多いと思うんだよ、あの去年のベスト10を代表する作品で、はい、なんだっけ、あの女優は忘れちゃった、なんだっけな、もう準備しとけって話ですね、すいません、はい、大変申し訳ないです、はい、で、その今や世界を代表する女性監督の一人になったセリーヌ・シアマの、うん、その過去の作品で日本で公開されてなかった作品なんですよね、それが今回ファインフルムズさんの手で初公開されるので、しかもこれ結構微妙なモチーフテーマなので、うん、まあ受け取る側によってもいろいろだと思うし、なるほど、良質、そのウェルメイドな、その気象締結のはっきりした映画というよりは、うん、ビビッドな空気感をはらむ、うん、まあこう幼児期、幼児期じゃねえな、少女期の話、うん、で、まあ非常にこう見る人によって多分考えることはいろいろ違うと思う、はい、まあ素晴らしい映画だと僕は思いますけどね、はい、まあこれが取り上げられるんであればもっとちゃんと調べてきて喋りますし、はい、もちろんあの1回見てますし相当これは覚えてるんだけど、うん、諸女作はね、もうほぼほぼ覚えてないですね、なるほど、だけどこのトム・ボーイはまあ多分映画祭で見てるっていうのもあると思うんだけど、こんだけ喋ってるし、うん、加藤社長から直接リクエストもあったので、うん、トム・ボーイはじゃあやりましょうか、やるんですか、はい、はい、わかりました、どうかなと思ってます、じゃあトム・ボーイは決定で喋るのやめて、はい、喋るのやめてください、うん、はい、で、次はあ、これでだから以上7本ですね、はい、君は永遠にそいつらより若い、はい、マスカレードナイト、はい、レミニセンス、はい、優子の天秤、はい、愛だよどこへ、はい、スイングステート、はい、トムボーイ、はい、で、まあ、他に気になるって言ったのは1本はシーズオーシャン、なるほど、うん、これはなんか女性のドキュメンタリーだと思うんですけどね、ちょっとなんかもし他に見るものなければちょっと見たかったんですけど、レイドバックさんだとこれサーファーの話とかそういうわけじゃない、あ、やっぱりそうだ、レイドバックさん、レイドバックコーポレーションさんはサーファー映画に特化して配給される会社さんで、ね、あと昔一回仕事したことがある今関明義監督、はい、あ、今関さんなんですね、ただこれ下北沢トリウッドなんだよね、公開版は、なるほど、ちょっとね、なかなか下北沢トリウッドまで行くのは大変か、はい、ディアムーンとメモリーズっていう、まあ日本立てらしいんですよね、はい、一本はそれであの、なんだっけ、モトーラセリナさんだったかな、はい、モトーラ、まあ、すいません、なんか最近記憶が曖昧で、はい、が、出演してるメモリーズという作品がね、あって、はい、まあ、ちょっと見てみたい気はしますね、あとさ、はい、私があの、まあ、酷評っていうよりも僕に全く合わなかったサマーフィルムに乗って、はい、で主演して現在もまだ、はい、シリーズ、テレビシリーズ、はい、テレビドラマ続いてますけど、はい、耳に合いましたらで主役やっている伊藤真理香さんの新作のね、はい、息をするように、はい、これしかも何、背景ブリッジヘッドなの、ブリッジヘッド小川社長じゃないですか、じゃあ誰がやってんだろう、うちの彼がやってるのかな、盟友小川社長小川慎二社長が背景までやるんだ、最近はブリッジヘッド知らないけど、はい、まあということで、まあ息をするようにもちょっと見てみたかったけど、うん、伊藤真理香主演という以外はあんまり情報が入ってきてないので、っていうか、まあ、入れないようにはしてるんだけど、はい、それでもほら漏れ入ってくるもので、
見たい度を決めていくじゃないですか、はい、まあ、だからちょっとその伊藤真理香が、そのサマーフィルムに乗ってと、うん、お耳に合いましたらの、うん、その今やってるそのテレビドラマとね、うん、この2本とどう違うような演技をしているのかちょっと見てみたい気がしますよね、うんうん、はい、じゃあ竹内さんが挙げなかった作品で私が気になるのは、うん、マルジェラが語るマルタ・マルジェラ、ちょっと気になりますね。まあちょっと気になるね、はい、うん、まあ、結構まあね、ハイクラスなデザイナーズブランドで、うん、まあもうほら小説家にね、覆面作家ってね、はい、多いじゃないですか、はい、まあ、はい、多いことはないか、まあ、まあ言いますね、デビューした時は結構いらっしゃいますよね、はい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 、オンダリクさんも出てきた時はそうだったし、はいはいはい、なんだっけ、あのターンの小説家の北村薫先生も出てきた時は女性じゃないかって言われて、はいはい、まあ結構後に正体バラしましたよね、はいはい、まあそれからあとなんだっけ、映画も作った彼はなんだっけ、まあ本当に記憶力が衰えてもうあれですけど、まあまあそういう方いっぱいいらっしゃいますけど、そのマルタン・マルジェラさんは表に出ないデザイナーってことですか、アーティスト、はい、まあそれが初めてこうドキュメンタリーで語られるところで確かに興味ありますよね。でマルジェラの服って結構独自固有で、あの定番的に着やすいものとすごいアバンギャルドなものに分かれてるんで、ちょっとそういうアバンギャルドな服を作るこう過程みたいなのはちょっと見てみたい気はしますけど、ね、うん、なんかやっぱ予告編見せても、うん、私はそのいわゆるブランディングデザイナーじゃないから、うん、自分でその縫わないと気が済まないみたいな、うん、まあ、非常にアルティザンな人っぽいですよね、はいはいはい、まあだからそういうこうなんつうんだろう、表に出ていく出てきたそのデザイナーさんと違う、うん、その自分のブランドっていうのをその別にこうなんていう世の中にパフォーマンスして売っていくようなね人じゃないデザイナー、顔も見せたことないっていうね、そうですね、どんな人なのかっていうのはちょっと気になります、はい、うん、でもう一つ、ああゴースト・イン・ザ・シェル、これ IMAX で、これでも IMAX でやるんですけど、あの新しいよ、ね、あのいや気になったっていうより竹内さんはこれご覧になってますか、うん、オリジナルは見てますよ。あ、そうですか。あの押し守る監督作品、もし竹内さんが見てなかったらぜひ見てくださいって言おうと思ったんですけど、ゴースト・イン・ザ・シェルはね、はい、あ、テアトル新宿だったっけな、いやちょっと場所は覚えてないですね。あれもだからパラレルワールドの話ですよね。あの私は自分が好きな SF 世界観の中で、うん、新しいテーゼを出した作品だなと思って、うん、これ何年の作品でしたか。いや年度はもうすいません、今すぐパッと出ませんが結構前ですね。そう、もう20年ぐらい前かな、もっと前かな。このそれともこれ夕張で見たのかな、うん、ここで確立されたね、うん、あの新しい、あこういうことがあるんだなっていうのがすごく印象的、うんうん、これは海外でも相当話題になった映画ですもんね、はい、なんていうタイトルだったかな、海外はゴースト・イン・ザ・シェルだったかな、ゴースト・イン・ザ・シェルでやったんじゃないですか。いやでもなんかほら呼び名が違うのかな、なんか違うなんか英語だったやつ気がするんだけど、まああのなので竹内さんご覧になってる方はわざわざ、いやでも全く記憶ないもうあの、うん、会館の説明のとこだけちょっと覚えてるだけで、あ私はもう、うん、最後の方ですね、最後の方も全然ない、あこれはすげえやって思ったの、あの表現とかではまあデザインとかそういうことではなくて、うんうん、思想がすごいなって感銘を受けて、うん、まあそういう風な記憶はあるけど、うん、もう詳細なことは全く覚えてないです、うん、でもなんか最近さやっぱ古い映画見る時間がなかなか取れないよね。そうですね、早くだから緊急事態宣言が終わってくれて、うん、夜どこの街でもレートで見れるように、まあ、レートで見られてご飯もどこでも心配せずに深夜までやってるところがね、なんかあの食いはぐるのが一番嫌なんだよね。いやだからあの世の中の人みんなそうみたいですよ、うん、だから8時で仕事終わりの人はもうコンビニしか選択肢がないっていうね、もしくは家でじゃあそれこそカップラーメン、でもコンビニっつったってさ、うん、そのね家とかに持って帰れればいいけど、うん、現地で食べるの結構大変じゃないですか、まあ、大変ですね、公園で食べるのって話、まあイートインのねコンビニも、うん、いやイートイン今やってないんですか、やってないの、だからそれはほら感染防止で、そうなんだ、そうですそうです、じゃあもうクローズしてるとこないじゃない、外でね、だからこれがある限りやっぱりなかなか夜の映画を見られなくて、もう本当にだから夜7時以降の映画はもう全く今見る気ない、もともとさなんかだんだん年取ってきてレート庶民の辛くなってるので
結構娯楽映画的なものはレイトショーで見たりしますけど、はい、真面目そうな映画はやっぱりその気が張ってる若い時間じゃないと、うん、なかなか見られないですよね、うん、はい、じゃあちょっと戻りますが、はい、まあ挙げていただいた中で多分ご覧になっている視聴者さんが、うん、見る機会が多い作品は、うん、多分レミニセンスとマスカレードナイトだと、まあ、そうでしょうね。なので一応この2本は、うん、決定かなと思うんですね、うん、そうするとじゃあファインの加藤社長は本当はスクールガールズもやってくれって言ってたんですけど、スクールガールズね、スペインの、はい、うん、これもなんかゴヤ賞かなんか取ってて、あ、ゴヤ賞取ってる、中身はちゃんとしてますよって、ちゃんとしてますよってちょっと失礼ないけどすごくいいですよっておっしゃってた。そう、これ言及しなかったけど、はい、これもちょっと見たかったんだよ、はい、うん、でもまあどっちかっていうとトム・ボーイかなと思うので、まあやっぱり去年アカデミー賞もね、はい、ノミネートされたセリヌ・シャーマー、はいはい、あ、取ったのかな、脚本賞だったの、はい、なので、はい、まあ彼女もね若い頃も、はい、でもこれそんな前じゃないよね、うん、トム・ボーイって、はい、7年ぐらい前、8年ぐらい前かな、はい、だったと思うんだけど、でとなると、うん、洋画が2本と邦画が1本なので、うん、もう1本邦画かなと思うんですが、まあ君は永遠にそいつらより若いか、優子の天秤どっち選ぶかだよね、はい、どうですか、うん、まあ別にどっちでもいいと思いますけど、ね、うん、ただまあ優子の天秤は課題作にならなくてもこれは見なきゃいけねえだろうなと思ってますけどね。なるほど、うん、でも逆に君は永遠に優子の天秤で、これちょっと君は永遠にそいつらより若いの上映感見てもらっていいですか、うん、テアトル新宿と、はい、確かねジャック&ベティじゃなくてどこだったかな、ジャック&ウィティね、ジャック&ウィティ同時近日公開になって、ああまあね、同時じゃない、じゃあそうするとテアトル新宿かな、もう一個なかったっけ、イオンシネマザマ、ザマ、それは同時、9月17です、ああじゃあ同時だ、あ、ザマだったらいける、神奈川はそこですね、わかりました、もうなかったっけ、うん、神奈川は3つです、そっか、了解です、じゃあこの君は永にそいつらより若いを決定で、あ、そっちですね、はい、わ、はい、かりました、はい、でも優子の天秤もご覧になるんであれば、うん、後から見てどっかのタイミングでやってもらうんですね、はい、まあ単館系の作品は、はい、公開週も長かったりするし ね、ただね、また来週もいっぱいあるんだよねもう最近やっぱりこう見たい映画が多くて、はいはい、見たい順にやっぱり見てってもやっぱりなかなか見逃すよね、だからこのシネマサロンの課題作にならないと、はい、見まぐるっていう傾向が最近出てると、まあ、竹内さんがこうどうしても見たいって言っていただければ、いやいや、だからさっきも言ったけど全部丸なんで、なるほど、あとはだからほら、そうですね、え、もし自体宣言が悪いってことですね、そうだね、うん、まあ、シネマサロンやってなければもう行きやすい場所と時間帯で決めていくんで、なるほど、わざわざだから銀座に行くよりも新宿で見たりっていうようなことを取ってしまうので、はい、その見たい順というよりも都合の良い順、あと結構寝坊するんで結構寝坊してらっしゃいますよね、そうなの、最近しかも猫に起こされるもんで、なんか睡眠がやっぱ不安定になって、はい、そうすると遅くても早く帰ってこられるものっていうことで都合の良い映画を選ぶ傾向にあるんだよね、はいはい、でシネマサロンやり始めて絶対見なきゃなんないじゃん、こういう基本的には ね、まあ見逃したらまあ仕方ないとしても、はい、その見るべく頑張るわけじゃない、はい、だからシネマサロンの作品が優勢になって、はい、最近だから新聞映画とかもなかなか行けないし、はい、その古い映画ね、ラピュタ、阿佐ヶ谷とかさ、はい、見たいのもあるんだけど、神保町シアターとの古い日本映画をね、なかなか見られないですね、はい、だから俺は本当に早く緊急事態宣言が終わって会場まで夜ね、お待ちください、まあ多分そんな遅い時間じゃなくても見終わってからご飯食べ悠々と食べられるようなね事態になれば、うん、もうちょっとこなせるんじゃないかと思う、なるほど、今もう本当1日1本見るのがもうねやっとって感じで、はい、うん、私は結構マックス3本まで見ました、それはほら僕の生活スタイル佐藤さんの生活スタイル全く違いますからね、猫いないしね、うん、そう、猫の面倒もねもう老病なんで結構大変なんでね、はいはい、わかりました、じゃあちょっとおさらいですが、はい、今週シネマサロンで収録する作品は、はい、レミニセンス、はい、マスカレードナイト、はい、君は永遠にそいつらより若い、はい、それからトム・ボーイの4本にしたいと思います、わかりました、はい、よろしければ皆さんも劇場でご覧いただいて、その後にシネマサロンをご覧いただければと思います、
チャンネル登録とコメントよろしくお願いします。どうもありがとうございました。